この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。デレデレしすぎなんじゃねえか。そんなこと言ってバリーさんだって。うせえ、黙ってろ。あ、はい。かわいい子たちだな、ロロちゃん。ありがとうございます、バリーさん。あ、兄さん。よくやったな、ロロ。ありがとう、兄さん。ギロさん、おめでとうございます。どうでしょう。せっかくですから赤ちゃんたちの誕生お祝い会を開いては。お祝い会？まあ、それは嬉しいわ。そうだな、バリー、お前に任せる。よし、おめえら、明日はお祝い会だ。イエーイ。おいら、みんなに伝えてくるでやんす。明日はお祝い会か。明日はっ。ああ、メイと会う日でやんす。しかもオイラから会おうって連絡して、楽しみってでっかい返事でやんす。大変でやんす。ああ、どうしよう、あの花畑がふわふわのキラキラのドキドキは明日だけでやんす。メイにあの花畑を見せたいでやんす。お祝い会に行かないわけには。そうでやんす、お祝い会の広場あの花畑に近いし、キラッキラは夕方からでやんす。はは、これならバッチリでやんす。嫌ですよ、そんなの。なんで？なんでって言いたいのはこっちの方ですよ。ダメっすか？アイアショーって合図が来たから来たのに、待ってろってなんでですか？それは、つまり、言えないっす。お祝い会に出なくちゃいけないからなんて。近くに狼が集まってるんですか？そんな危険な場所にはいられません。私、帰ります。まずっす！まだ見せたいものがあるでやんすよ！目が帰っちまったら予定が全部台無しでやんす。ガブ？ガブ？どうしてなんですか？いや、そうでやんす。この後メイに見せたいものがあるんでやんす。私に見せたいものって？いや、それはまだ内緒でやんす。メイ見たらきっとびっくりするでやんすよ。びっくり？いや、そりゃもうびっくりドッキリシャッキリでやんす。
びっくりドッキリしゃっきりするんですか？するっす。それは楽しみです。よかった。じゃあ早速見に行きましょう。まだでやんす。それを見るためには準備をしないと。だからその間メイは。私も準備手伝いますよ。あ、いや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 、大丈夫でやんす。そういえば向こうにグミの木がたくさん生えている場所があるでやんす。そこで。グミの木がたくさん？どこに？あちっす。すごく美味しい。あちにも美味しそうなのが。メイ、さっきの約束は覚えてるでやんすよね？もちろん覚えてますよ。あっちの奥には行っちゃいけないんですよね。でもあの奥には一体何があるんですか？それは後でのお楽しみでやんす。じゃあちょっと行ってくるでやんす。ガブ、早く帰ってきてくださいね。はいはい、わかったでやんす。おい、次の演目始めろ。誰の番だ？俺たちの番です。仕方ねえ、ガブ抜きでやるぞ。3、2、1、おい、ね、ギリギリ間に合ったでやんすかね。何やってたんだよお前。すみませんでやんす。カブはまだ戻らないのかな。おいカブ、どこに行くんだ？あのちょっと水を飲みに行くでやんす。急いで戻れよ。すぐに次の出し物やるからな。はいやんす。ガブ、大丈夫？もちろんでやんす。準備できたんですね。準備は。あれは何か聞こえない？は？全然何も聞こえないでやんすよ。何も。本当？そうだめ。あっちの方にさくらんぼの木もたくさん生えてるでやんすよ。さくらんぼ？じゃあさ、こっちでやんす。あれ、ほら、またデューアー、デューアー、あんなに大きな声を出して歌うからですよ。じゃあ水飲んでくれてやつ。でやんす。おいガブ。おい、ロロちゃんのおやつがねえ。誰か木の実でも取ってこい。木の実？そんな急に。木の実だってこの辺で知ってるか？いえ。おいら、おいらが言ってくれてやんす。
おお、ガブすげえな。さすがガブ兄。メイ、メイ、ガブ。どうしたんです？水飲んできたんじゃないんですか？そりゃもうたらふく飲んだりやる。そうですか。じゃあお楽しみは？いや、まだ準備できないんですか？あ、いや、もうちょっとなんでやる。なかなか見られないんですね。あの、そのもうちょっと。そうですか。まだ待つんですね。あ、いやいや、あのメイ、この向こうにすごく綺麗な丘があるんでやんすが、行きやせん？そうですね。私も喉が渇いてきました。あ、ちょっと待って。ガブに食べてもらおうって思って集めておいたんですよ。とっても美味しそうでしょ？メイ、ありがとうでやんす。ガブ？まあこんなに美味しそうなものばかり。ガブ大変だったでしょ？こんなの大したことないでやんす。たまには木の実を食べるってのもいいな。ガブ、俺の分も取ってこいよ。バディさん、ガブがかわいそうよ。いや、行ってくれてやす。行くっす。ガブ？行ってきまーす。てっきり嫌がると思ったんだがな。ガブってとっても優しいのね。早く戻らないと全然見つからないかくれんぼはまずいでやす。全然見つからないな。まさかガブってば、行っちゃいけないって言ったところに隠れてたりして。なんてことになったら困るでやす。もう全然見つからない。ガブったらどこ行っちゃったんだろう。君、そこで何をしている？え？メイ喜んでくれるでやんすかね。いやはや、ここの胃薬草は本当に素晴らしくてね。まあでも僕だから見つけられたんだな、この胃薬草は。あー、そう。あらららら。ん？どうかしたのかね。あ、いや、なんでもないよ。それで胃薬草はどうしたの？知りたいのかね。はあ、ここは一旦戻るしかないでやんすね。ったく、ガブはまだなのかよ。ガブ、遅えぞ。お待たせしたでやす。お前、なんでそんな花粉だらけなんだ？あ、ちょっと。なんだこれは。なんでやす？あ、それは。まさか、これを取るためにそんな花粉まみれの格好になったのか？いや、そうなんでやす。赤ちゃんにあげようと思って。そうなのか。バリーさん、クロリが腹が痛いって言ってます。俺の知ったこっちゃねえ。胃薬草でも探して飲ましとけ。ああ、だったらオイラが。はあ、え、胃薬草ですか？いえ、さっきのカメが言ってた。ああ、それならそこに。おお、ありがとうでやんす。
ハチ、どうしてハチが追ってくるんですか。ガブはいつになったら帰ってくるんだ。出し物がすまねえじゃねえか。助けてやる。ハチ、探してるんだろう。ガブ、ちゃんと私のこと見つけられるのかな。あ、足が終わってる。あ、助かるやん。やめた。え、何ガブ、なんでそんなところに。いや、なんでって言われてもそうな。まさか川の中を探していたんですか。これを。おお、つうかさっきの蜂はなんだ。おい、誰か蜂刺されに効く草知らねえか。いや、おいらがハチナオルの花を取ってくるでやんす。おい、ガブ、次のやるぞ。すぐ戻るでやんす。どこでやんすか。ハチナオルの花、ハチナオルの花。これは虫刺されに効くカユナオルでやんす。見つけた。メイ、ガブ、いろいろ探したのにどこ行ってたんですか。どこにも行ってないでやんすよ。本当？うん、それカユナオールの花、私にもください。どうぞ。ありがとう。虫に刺されるのまで同じタイミングだなんて、私たち本当に似た者同士ですね。いや、そうでやんすね、メイ。ガブ、ええ、かくれんぼはもう終わりにしましょう。それよりお楽しみはどうなったんですか。その前にもう一回だけかくれんぼをしやせんか。もう一回。じゃあもう一回だけ、次はガブが鬼ですよ。ちゃんと探してくださいね。もちろんでやんす。どこに隠れても見つけちゃうでやんすよ。で、これ以上ごまかすことはできないでやんすね。それに走るのもかなり辛くなってきたでやんす。あれ、よし、ガブも帰ってきたことだし、みんなそろそろ最後のお楽しみに入るぞ。お待ちかね、狩りの時間だ。いや、ちょっと借りて。なんだよ、決まってんだろ。こういう時は最後は狩りが定番じゃねえか。そんな。待って、欲しいでやんす。どうしよう、メイがこんなとこでくじけちゃダメなんでやんす。おいらまだ走れるじゃやんす。ダメじゃんさ、途中行っちゃダメなんでやんす。途中メイが、メイ、メイ、見つかっちゃった。すごいですね、ガブ、口
チナシの花は香りが強いから絶対気づかれないって思ってたのに。メイ何をしてるんであんす。何をって、かくれんぼしてるじゃないですか。探しに来てくれたんでしょ。あ、もちろんですよ。それよりガブ、今すごく怖いことが。怖いこと。狼の群れがすごい勢いで通り過ぎていったんです。え、あ、ガブ、あの狼の群れ。ごめんなさいでやす。びっくりしましたよ。かくれんぼしててよかったです。どうしても夕方まで待っていてもらいたかったんでやんす。ふん、そろそろでやんす。ん、ここの花畑ではオイラたち狼の出産シーズンになるといつも一斉に蝶が孵化するでやんす。昨日見に来て絶対今日だと思ったでやんすよ。この光景を一緒に見るとずっと仲良しでいられるっていう伝説があるんでやんすよ。だからどうしてもメイと見たくて。ガブ、ありがとう。今君に一つだけ伝えておく思いがある。例えば深い霧の中出口を見つけられず歩くのに疲れてしまったらためらう必要なんかない。僕の腕に強く手をかけて掴まればいい。Wherever you are, どこまでも。Wherever you are, いつだってかけがえのない絆で繋がっている。光さす晴れの日も、消すさぶ風の日も、心のどこかで忘れ。後ろを振り向いたら君の笑顔がそこにあって、なんだかちょっとほろ苦くて。 One for the one, two for the one、 こうやって時は過ぎるのかな。ねえガブ、来週はどんなお話？来週は後をつけられてお土産でララさんでドキドキでやんす。ララさんでドキドキ？ちゅうことで来週はガブも辛いよでやんす。お楽しみに。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。